どんどん血の色に似てくる。狭い村の中だけで男も女も誰かれなく混じりおうて、子供作って川に流して気味悪いな。女は違う、違うと思う。ここの女は寂しがり屋や、寂しがり屋やったんや。次やこれあげる。綺麗やな。自分で作ったんか。あげる次やに。やすよ、女の方から打ち明けるやなんて昔の人もひどいこと考えはったもんやね。大切にする。昔は兄弟とか親子でも結婚したそうやけど、気持ちだけ受け取って。やすよ、ありがとう。申告書は自分で書いたのか。はい。Yeah.